結構ねマイクが遠いから、こんにちは AGLLABO の色星です。今日は埼玉県秋ヶ瀬公園のカブミーティングにまた来てます。毎月基本的には第4日曜日の8時から10時でやってます。すぐサクッと来てサクッて帰る方もいるし、ちょっとのんびり食べて帰る人もいるし、ゆるい感じで集まってますのでよろしくお願いします。そんな感じで軽くなっちゃうけど車体取って編集してまた上げたいと思うんでよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。
The mic is still. We don't fear it, got the spirit is real, and this is how we come on. Grab the mic is still.